に危害を加えた人に対してもそういう気持ちで向き合っていくことなんですよ。この人は自分に詐欺を働いて100万盗んでいった。でもその経験をもとに心を入れ替えて、久保さんごめんねっていう機会をもしかしたら狙ってるかもしれないんで、再会した時は何もなかったかのようにまた同じような気持ちで受け入れてあげると、その人はもしかしたら心を入れ替えるかもしれない。もしくはもっと詐欺して引っ張っていくかもしれないんですけども、その時ももう一回騙されてあげるんですよ。そういうことでその人の経験も済ませてあげることができると。で、自分もどんだけ自分のね、心が甘いのかガードが甘いのかってことを分析できるわけですよ。でも最初から受け入れないとそれすら分かんないんで、同じ不安っていうのが一生続くんですよ。どこにも解決のチャンスがないまま10年、20年と経っていく。こっちの方が怖いです。さあ、それではですね、速稼塾っていうものが、私も販売を最後してます。速稼塾っていうファイナルがあります。これに参加したら人生が本当に切り開けるのはどうなのか、分かんないまんまでいる人っていうのは参加しない人です。私は絶対に成功するなんて報酬はしません。よくあるビジネススクールみたいに、最初から儲かりますよとか、絶対に結果出ますよなんて言いません。結果が出ないこともあります。じゃあその結果が出ないことをどう受け止めるか。あ、自分はネットビジネスダメだってことが分かってラッキーだなって思わなきゃダメですよ。それはだっていろんなものを挑戦していて、プロ野球の選手どうですか、今からなれますかって言ったら、いや、それはなれないってことが分かっているんでっていうふうなことが分かるから、プロ野球の選手になるための努力をしなくて済むわけです。じゃあネットビジネスを本気でやったことがなくて、いつまで経ってもですね、ネットビジネスやったら当たるかもな、 YouTube どうかなって思いながら10年20年進むのと、すっぱり諦めるチャンスを得るために速稼塾に参加して徹底的に学んでみて、しかも、自分で言うのもあれですけど、生半可な人から学ぶわけじゃなくて、結果を出し続けてる人から学んで、それでダメなら、で、全国トップレベルですよ。トップ10に入ってるアフィリエーターですよ、私は。転売も得意ですけどね。カメラもよくやりますし、で、FX もやります。もう私全部やるんです。全部やって、全部だってできた僕が、それが教えてダメなら、それはもうあなたはやめてくださいってことなんですよ。それはもうね、サラリーマンがいいじゃないですか。それも全然いいわけですよ。組織の中で最大限の人生を買うっていう人生が迷いなく選べるんだったら、ここで3ヶ月4ヶ月やって結果が出ないってことを私から言われたってことはチャンスなんですよ。あ、ネットビジネスもう手出さなくていいんだって思えるわけですよ。でも何もしないまま本気でやったらうまくいくかもなっていう人生を抱えて10年20年過ごす方がやばいですよね。自分の力量がどこにあるのか分かんないまま進むわけですから、これはね、致命傷になりますよ。すごい後遺症になります。だからそういう意味でも本気でやってみると、3ヶ月とか4ヶ月でいいです。人生の中で1回だけ最もきつい3ヶ月4ヶ月を過ごしてみて、人生が変わるかどうか、それはね、試していただきたいですし、私もそこには最大限の労力とかね、惜しみませんしね、そのためにファイナルをやります。で、はっきり言ってこれは明るい希望を持たせないといけないんで言っておきますけども、本気でやって結果が出ないことはないんですよ。なぜならインターネットでやるビジネスって所詮キーボードとマウスしか使わないんですよ。私がキーボードを叩いても誰がキーボードをやっても同じ結果が出るんですよ。だからその順番とどこのクリックをすればいいかとかね、どんなライティングを学んでいればいいかっていうルートさえしっかりと学べば、もうお客さんから見たら文字が出てくるわけですよ。書いてる人が背が高かろうが男だろうが女だろう老人だろうが、ね、中学生だろうが関係ないんですよ。この商品欲しいなと響けばいいんですよ。その文章を書く、画像を作れるとかね、持ってくれるとか、動画を作れるとか、コミュニケーションのスキルが高い、考え方が違うってことに対して人は気持ちを動かして商品をエントリーする、買うってことなんですね。だから人の気持ちを動かすために必要なのは考え方が違う、マインドを学ぶ部分と、そこから出てくるコミュニケーションの違いなんですよね。この2つを徹底的に学ぶことで、あとは商品とかノウハウを乗っけるだけですから。多くの人が間違うのはノウハウがあれば勝てると思うんですよ。商品が良ければ売れると思うんですけど、そんなことはないです。商品がどんどんレクサスなんてすごくいい車ですよ。じゃあ売る自信ありますか？売れないですよね、あんなのいきなり。だからそこにはこの車に乗ってどんなね幸せをこの人に届けようかなっていう根底にあるマインドがなければダメです。自分が儲けるために仕方なく売るみたいなことで、そんなマインドは絶対売れないです。だって年収が100万の人にレクサスいいですよって売りに行くようなもんですよ。でも年収が5000万ぐらいの人にどっかにいい日本車ないかな、それはもう日本人ではないかもしれないです。その人にいや、とってもいい車があるんでまず市場からどうぞみたいなね、相手のことを考えたコミュニケーションを取って、その人が満足するまでずっと待って待って待ってセールスをせずに、その人に提供して提供してっていうことを繰り返して信頼関係を作ってる。あとは商品が良ければ絶対売れますよね。商品がクズだったらダメですよ。でも商品が良ければ必ず売れるわけです。だから商品依存、ノウハウ依存ではないんですよ。一瞬は稼ぐことができます。誰か人気の人とか実績のある人が何か一山当てた、それに追随買いしてそれに乗っかることで多少の利材を抜くことができるんですよ。投資とか転売とか
と多少は抜けますよ。売れてる商品を自分でも同じように転売したら一瞬は売れますよ。で売れてるあのドルとかね株とかっていうのを有名な人に続いてその人と同じの買っていこうっていうのも多少は売れますけども、じゃあずっとできるかって言ったらずっとはできないですよね。その時だけですよね。しかもその情報がたまたま手に入った時だけです。じゃあこれで一生稼げるかって言ったらとても稼げないですし、情報のリサーチをずっと続けないといけないんで、もう完全にですね消えましたけども、その3つ目ですよ、支配されてしまうんですよ、情報収集ですよ。で私が今ネットビジネスというかね、アフィリエイトとか転売が思うんですけども、それをやって一日中何かに支配されてるか拘束されてるかってされてないんですよ。商品のリサーチすらしてないですし、それは今までの蓄積もあったんですけども、結果が出てるものをどこから持ってくるか、情報を取ってくるかっていうルートすら違うんですよ。じゃあこういったものをじゃあまとめサイトとか見てトレンドに上がってるぞ、これはあの転売とかねアフィリエイトってねよく似てるところがあって、これからアフィリエイトとか転売ってクリスマス商戦に向けて売れるものってはっきりしてるんですけども、これはもう完全に勝負がついてるんですよ。今から動いたって遅いんですよ。だって転売する人とかアフィリエイトをかける人ってこんなのを7月とか8月の時に仕込んでるわけですから、誰もやってない時に仕込んでおいて一丁上がりにするの10月ぐらいですよ。で今12月でもう4月のことやってますからね、先行してないと勝てるわけないわけです。じゃあ今からクリスマスが始まるから仕入れするかって人はもう完全に手遅れで、それはね多少の差を抜けるどころか一番商品がドーンって市場に出てる時に売っていくんで、もう逆剤ですよね。お客さんの方が少ない状態になってます。じゃあどういうふうにセールするかってこう決まってきます。転売アフィリエイトね、転売っていうのは実は転売をする人がそういった情報が遅い人が11月から12月にクリスマスの商品仕入れようとしてます。ここに対して8月から10月に売ってるかどうかなんです。この人は転売目的に仕入れますから数も多いですよ。で価格さえ安ければ売れるんですけど、価格安いですから、ここもっとでもっと早い方が安いですよね、まあ、7月とかね8月とかこうなってくると全然クリスマス商品って見向きもされてないんで、去年の残り物とか山ほどあるんですよ。じゃあそれをグロス買いって言って1箱10万とかで買ってきて、でクリスマスっていうのは年号書いてないパーツが多いですから、それはずっと使えるんですよね。それがダイソーに並んでるわけですよ。でダイソーなんていうのはちょっと手間が加えられて2016、2017年っていうねサンタさんのこのベルトだけ変えることによって去年の商品まとってますからね。じゃあ我々はどこにいるのかって、今ねちょっと立体的に見ましたよ。転売とかアフィリエイトをしてトレンドを追う人っていうのはもう手遅れなんですよ。これからからね、あのまだはもうなり、もうはまだなりって言うんですけども、みんなが始めた時、トレンドがはっきりした時ってあとはピークアウトしていくだけですから、だんだん終わっていくだけなんですよ。トレンドがはっきりするのってだってこうでしょ、図で書くと。こういうふうにだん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 盛り上がってきて、トレンドが12月25日もしくは12月にが来て、あとは商品が必要なくなってくるんです。ピークアウトっていうのがここからなんですよね。じゃあトレンドを追いかける人ってここら辺がはっきりしてるから参入してるんです。もう遅いんですよ。追随買いっていうのもそうですけども、あ、なんかソフトバンクの株が売れてるらしいから買おうかなっていう人はもう遅いんですよ。ビットコインもそうですけども、ビットコインが値上がりしてるらしいから買おうかな、もう遅いですよ。それはだって稼ぐ人ってここら辺で何が値上がるかっていうのを見分けて、しかも上がるかどうかは不確定要素もあるときに決断するから複数やるんですよ。いっぱい種を植えてるんですよね。でこのうちのそれこそ10個のうちの1個が当たれば全部元が取れる状態にしてるんで、ここの初動の資金とか情報量が全然違います。ここで乗ってるから上がったときに利材が大きく取れて、他のやつ当たらないと損切りですよ。この辺でじゃあ利益が最大値取れると。でこの辺で参入しようとしてる人にコーチまでするんで、ここでコンサルフィーが取れますよね。であらゆるところで利益が取れると。じゃあ追随買いしようとする人っていうのはコンサル受けながら指導を受けながらこれからピークアウトする商品をいっぱい仕入れてるんで、みんな損するわけですよ。で損してここでですね叩き売りが始まります。転売とか特になんですけども、転売する人って仕入れたものが売れないと完全に赤になっちゃって、だって12月過ぎたら売れなくなっちゃうのやばいんですよ。じゃあ叩き売るんですよ、少しでも取り戻さないっていう時に、ここで仕掛けた人はまたここで買いますからね。それで半年とか1年寝かしてまたここで勝負します。もう最初から勝負に勝ってますよね。でノウハウで失敗する人ってみんなここだけ注目するんですよ。あ、なんか YouTube が熱いらしいぞって YouTube の教材買って一生懸命やるけども、その時にはもう終わってるんですよ。でやる方法も違うとかね。
だから我々がやることっていうのはどういうことかっていうと、ノウハウ依存して何かが当たったから、トレンドが来たから何か動くっていうのでもう遅いんですよ。じゃあマインドって何かトレンドにも生きてきます。何がこれからブレイクしていくか、もしくはどうやったらそれをブレイクさせることができるかってところに積極的に内側に入っていくことなんですよ。だから流行らせるものに関わっていくんですよね、最初から。じゃあ広島で言ったらですね、インターネットビジネスっていう、ね、言い方したら全般的になっちゃうんでぼやっとしますけども、ネットビジネスをすると儲かるらしいっていう風を吹かせたのは誰かって、私なんですよ、これは。で、それを学んでいきたいっていう人に対して小さな実績を与えることによって自信をつけてもらって、経験をつけてもらって、それからなんです、細分化するのは。じゃああなたはちょっと投資系の FX やってみましょうとか、で、まあ、バイナリーオプションは私勧めないんですけども、 FX っていうのはちゃんと国が動いて、国と国との関係で高くなったり安くなったりするんで、じゃあ国の関係を勉強していきましょうとか、指導者が変わるのはいつなのか、アメリカ大統領は4年に1回変わりますから、その時に大きくこれが動くに決まってるわけですよ。じゃあなんでそれが動くのかなっていう、あの、ここに書いてないですね、まあ、国際情勢の勉強っていうのは普段なんですよね。じゃあ国際情勢を勉強しようと思ったら、池上さんのニュースを見るとか、なんかその専用のね、アメリカのサイトを英語で解読していくかっていう風なノウハウになってくるんですよ。でも英語の PDF ファイル読んだら儲かるらしいぞっていうノウハウだけ知ってる人は、それだけ読んで全然役に立たないよってなっちゃうんですよ。だってこう組み立てていかないといけないんですから、この辺の話から、なんでトレンドが上がっていくのかとかね、どの辺でそのトレンドを捉えてエントリーするべきなのかっていう時期が全く違って、この選択肢っていうのはこのマインドから生まれてくるんですよ。これから必要になってくるのって必ずあるよね。じゃあ今からあの物販で何行こうかなと思って、やっぱね、コーラとかね、飲料水ですよね。これクリスマスのためじゃないですよ。クリスマス商戦で売り逃したものをここで買うためにまず仕入れの準備します。売るのっていうのは4月から5月に始めるんですよ。清涼飲料水の消費量が4倍ぐらいに上がりますから。じゃあその中で蜂蜜レモンが当たるのか、なんですか、イロハスが当たるのか、これはさらに細かい分析が必要になりますんで、専門的になってきますから。じゃあその時にですね、その時にこういったものに関わってる業者さんとコネクション、人脈あるかっていうところにかかってきます。 NHK の話出てきますよね。 NHK さんの状態と同じように、こういった地味な業者さんね、あの、なんですかね、自動販売機にコーラをパンパンパンって入れて、あーつまんねえ仕事って思ってる人が私のコンサルセンターにね、いたら、え、今の時期ってそんなに大変なのって、もう普段のね、5倍出るんだよと。なるほど、なるほど、それが売れるのかですよね。で、やってる本人はそんな意識してないんですよ。マインドが違う、やらされてる意識なんで、これがチャンスなんて思わないんですよね。じゃあ私はですね、じゃあ自動販売機にコーラを入れる係いますよね。ルート営業でいろんなところ回って、山奥とかこうジュースとか入れるわけですよ。私がそれになったら何を考えるかって言うとですね、何を考えるかと言いますとですね、まあ何が何本売れてるかっていうのは当然の話ですよ。当然の話なんですけども、じゃあ図を描きますよ。これはね、すごいですよ。なかなか面白いですよ。山奥にこういう土地がですね、100坪くらいの土地があるわけなんですよ。で、道路沿い、コンビニも人件費がかかってしょうがないから、コンビニも誰も置いてないと。でも山の中腹には自動販売機ぐらいないと、トイレぐらいないと困るような公園とか空き地があるんですよ。そこにコカ・コーラとかペプシとかダイドーはすでに自動販売機ボーンと置いてるんですよね。で、土地のオーナーさんはそこで、まあ、チャリンチャリンとお金が自動的に、本当に自動販売機です、入ってます。じゃあここの自販機にコーラを入れる係の人が、わー買ったり山奥って言って単なる作業をするのか、ここにチャンスないかなって考えながらやると大きな差が出ます。僕は当然チャンスがないかなと思う方なんで、あれ蜂蜜レモンがここ売れてるぞ、なんか先週の倍入れてるぞ、いつ来ても売り切れだぞと思ったら、思ったんですね。僕の場合は近くにですね、蜂蜜レモンしか入ってない自動販売機を契約しておきますよね。契約に資金かかりませんから、ただですから。で、置いてもらうのは業者さん、あのコカ・コーラからね、代動化してないですけど、ここに置いてくださいって言うと、あの紹介料まで入るんですよ、3万円とかで。ノーリスクで場所を紹介したらお金が入って、売れたらこの土地に入ってくるコミッションっていうのは土地の所有者のものですから、じゃあこの土地買おうかな、山奥なんで10万円ぐらいで買えるんです。じゃあ10万円の空き地を買って、その上に自動販売機1個買って、全部蜂蜜レモン。じゃあ去年のデータ見て、あれ冬になったらおしるこがえらい出てるな、よしおしるこだけみたいになったら、どんだけ儲かるんですかっていうふうに変えていけるんですよ。で、しかもこれをブログで書いて、ここを有名な場所にするためにね、
こんなに売れてますとかやるわけです。それでみんなが集まってるところ写真撮ったりとか、ここではなんかローラースケートが流行ってるみたいですとか、自分でブランディングして観光地に無理やりしていくと、もっと人が集まってきて、じゃあここに人が集まってくるようになると、もしかしたら土地の値段が上がるかもしれないよねってことで、近くの土地とかまた買って、まあ、財力があって買っておくことによって値上がり益を狙うってこともできます。これがだから自らトレンドを作るってことなんですよ。もちろんこれ外す場合もあるんで、最初はリスクの少ない自動販売機にジュースを入れるって係から売れ数をチェックしていくことをやっていくんですよね。で、こんなに自動販売機1本立てるほどじゃないなと思ったら当然やらないと、リスクないですよね。で、まあ自動販売機1本誘致して土地が10万だとしたら、ちょっと小遣いで頑張ってやってみるか。で、自動販売機で業者さんがボンと置いてくれるし、中のやつは自分のデータからこれが売れますよって勧めたら、まずそれを置いてくれるんで、やってくれるだろうと。でもその時にはコカ・コーラ入れてるわけですから、ここの会社の上司には狙われますよね、バレたら。だからバレないように人の他の人の名義でやるとかっていう工夫が必要ですよね。でもこれがノウハウなんですよ。で、こういうふうに組み上げていく、じゃあ儲かる可能性出てくるよね。ハワイの石ではないですけども、何もないところから利益を生み出すこともできるわけですよ、こうやって。じゃあこういうふうな考え方が何で生まれるかって言ったら、まさにここじゃないですか。めんどくさこの作業ってやるのか、待てよと、これだけ売れてるんだから、その売り上げを会社に全部持って帰る必要ないよね、似たような自動販売機横に置いちゃろうか、でバレたらやめりゃいいわみたいなね。そしたら自分が独占市場を取れるわけです。しまいにはですね、これ、まあ、実際これ僕やったんですけども、会社経営してながら自動販売機を2年間ぐらい置いたんですけど、見事に売れなくって、これ撤去されちゃいましたよね。だから、ね、毎月1000円ぐらい の入金があったんですけど、電気代が1000円かかって1ヶ月全然儲かんなかったんですけども、それに基づいてこれがね組めるようになったんですよ。だから山奥行ってないですけども、山奥に行って今お話したような土地がもし見つかったら、100坪ぐらいだったら300万ぐらいで売ってると思うんで、もう買ってですね、そこにいろんな業者に自動販売機を20個ぐらい置いてもらうんですよね。そういう風にすると全く現場に行かないのにお金だけ入るって仕組みはできていきます。これ元で土地代ぐらいなんで、すごく簡単ですよね。だから山奥の土地をもしかしておじいさんとか持